こんにちは、みなこです。今日はじゃん、こちら IKEA のオンラインストアでお家で使ういろいろなものを購入したので紹介したいと思います。はい、久しぶりに IKEA でお買い物しました。 IKEA の店舗は結構家から遠くてなかなかちょっと行きづらいんですが、今回オンラインストアでいろいろ買いたいものがあったので注文しまして、お家に品物が届きました。 IKEA のオンラインストアってちょっと送料が高くて、小さい小物配送でも1000円ぐらい送料かかって品物全体合計金額が1万円以上だと送料が500円になるみたいな感じで、今回ちょっとどうしても欲しいなと思ったのがあったので注文しました。よし、じゃあ開けていきます。ちなみに注文から1週間ぐらいで届きました。はい、傷つかないように茶色いクシュクシュがめっちゃ入ってます。はい、ということで紹介していきたいと思います。まずはじゃん、こちらプラスチックのテーブルです。子供部屋に使おうと思って買いました。理想通りのちょうどいいサイズです。4歳の娘にちょうどいい感じ。ついてる足をここにくるくるくるっと入れるだけでテーブルの完成というやつですね。普通にリビングとかでも使えるし、水がこぼれたり雨で濡れたりしても拭けばいいっていう感じで、外でも使いやすいやつみたいです。まあ、娘が小学校に入る頃にはちゃんとした勉強机を買おうと思っていて、つなぎっていう感じで買いました。 IKEA は送料は高いけれども品物自体が結構安いから、ネットストアで買うのいいなと思います。2つ目、じゃあこちらさっきと同じ素材なんですが椅子です。はい、四角い椅子、さっきのテーブルにこのね椅子を置くっていう感じ。4つの足をこうくるくるくるって回して入れるだけで組み立てられるっていう楽々なやつですね。組み立てた映像をちょっと入れたいと思います。はい、次じゃん、こちらテーブルランプ買いました。寝室にちょっとした照明が欲しいなと思っていて、子供が寝てる横で本読んだりとかスマホいじったりしたいなと思って、いい感じのおしゃれなやつがあったので買ってみました。組み立てるの楽しみです。あとはこちらランプにつける用の LED 電球も買いました。この電球もすごいね安くていいなと思って買いました。使ってみようと思います。リビングで使うもの、じゃーん、こちら折りたたみ式のゴミ箱を買いました。薄くてペラッとしたものなんですが、組み立てるとねゴミ箱みたいになるんですよ。はい、こんな感じですごい軽くてビニールっぽいペラペラな素材なんですが、袋と箱の間みたいなやつですね。これが蓋になるっていうやつ。ペットボトルのゴミを分別するゴミ箱として使おうかなと思って買いました。あとはじゃん、こちら人工観葉植物買いました。こうやってカメラで見るとまるで本物みたいじゃないですか。近くで見るとビニールっぽい素材でできた葉っぱなんですが、なんか遠くで見る分には全然良さそう。結構観葉植物って管理が大変じゃないですか。もちろん本物の観葉植物の方が癒されるだろうなと思いつつ、枯らしちゃったりがあるので、私は本物の観葉植物も置きつつ人工的なこういうね枯れない観葉植物も使っていこうかしらと思って買ってみました。あとは耐熱マグカップ買ってみました。すごいしっかりしててすごくいい感じ。熱々の入れても電子レンジでチンとかしても割れないようなガラスみたいですね。これでちょっとね紅茶お茶飲みたいと思います。いや、めっちゃいいじゃん。
次に、お茶を飲むときに使うものいろいろ買いました。まずこちら、じゃーん、素敵なティーポットです。コーヒーを入れるのにも使えるし、紅茶を入れるのにも使えるっていうやつ。この下にお茶っ葉とかコーヒーの引いたやつを入れて、お湯を入れて、これをねこう押して、紅茶とかコーヒーがこう上にね上がって、飲めない部分が下に沈んでマグカップに注いで飲めるっていうやつ。ルピシアのお茶の葉の福袋を買って、こういうの一つ欲しいなと思ってたんですよね。本当私お茶めっちゃいっぱい飲むので、これぐらい大きくてもいいかなと思って買ってみました。あとは、じゃん、これもまあ同じような感じなんですが、はい、こちらのティーポットです。これはここにお茶っ葉をサラサラサラっと入れて、お湯を入れて、でこうやってプスーってこうねお茶を入れるっていうやつ。これね、どっちにしようかすごい迷って、結局どっちも買っちゃったんですよね。でもこっちの方がシンプルで使いやすいような気もする。でもこっちの方が見た目が可愛い、とってもおしゃれでいい感じです。あとは、じゃーん、こちら、これとってもおしゃれと思って買ってみたんですが、お茶の葉とかコーヒーの袋を閉じるための器具です。あとその袋のお茶っ葉とかね、コーヒーの引いたやつとかを取るためのスプーンもついて、2つのセットです。色合いがこう金色な感じが可愛いと思って買ってみました。これが欲しくてイケアでいろいろ買ったぐらい、使うの楽しみです。あとは、じゃん、こちらはクリップです。こんな感じのとってもなんかシンプルでね、おしゃれなクリップが3つ入ってます。何に使ってもいいと思うんですが、まあこれもね、ちょっとお茶の葉の袋をくるくるくると丸めて上を留めておくとか、あとまあこの裏に磁石がついてるので、こうくっつけて使えるようなクリップなんですよね。まあ何かと使いやすそうと思ってちょっと買ってみました。素敵は食卓で使うもの、こちらはもう持ってるんですが、こんな感じのランチョンマットを買いました。すごいね可愛いと思って、娘にねもう一枚欲しいなと思ってたので買いました。淡いけどカラフルみたいな色合い、これも同じ素材のランチョンマットなんですが、グレーのシンプルなランチョンマットを買いました。2枚買いました。とっても使いやすそうな色合いです。じゃん、これもすでに持っていてリピート品なんですが、鍋敷き3つ入り買いました。軽くて割れたりもしないし、すごい使いやすいんですよね。ただまあコルクなので、汚れがねついちゃった時に染み込んじゃって、だんだん汚れてくるので定期的に変えなきゃいけないっていうのはあるんですが、使いやすいのでまた買いました。これも何回もリピートしているジッパーバッグ買いました。まあ白とグレーのシンプルなやつ、 IKEA に行ったら毎回買うっていう感じのジッパーバッグなんですが、これを2箱と、あとちょっとあの小さいバージョンも買ってみました。 IKEA のこれすごいシンプルだし、使いやすくていいんですよねまあ IKEA に行かれる方は結構買われる方多いんじゃないでしょうかってやつなんですが、我が家もね気に入って使ってます。はい、ということで今回は IKEA のオンラインストアで購入したものを紹介してみました。いや、 やっぱ IKEA ってなんかこう外国っぽいデザインというか、おしゃれな感じで、しかも値段が結構安いので、やっぱりとってもいいなと思いました。なかなかね今店舗に行けない時期かなと思うので、気になる方オンラインストア使ってみてはいかがでしょうか。何かの参考になりますでしょうか。では本日もご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録といいねボタンもよろしくお願いします。バイバーイ。